コアラの指紋は人間とほぼ同じ。コアラの指紋が人間とほぼ同じという話。実は科学的にもかなり面白いんだ。なぜコアラの指紋は人間にそっくりなのか。コアラの指紋は驚くほど人間のものと似ている。実際指紋を比べたら専門家でも区別がつかないほど。この特徴はチンパンジーやゴリラのような霊長類ではなく、コアラのような有袋類に見られるのが意外な点なんだ。コアラの指紋の役割。コアラはユーカリの輪を主食にしていて、細かい輪の表面をしっかりと掴んで選別する必要がある。そのため進化の過程で指先に細かいグリップ機能指紋が発達したと考えられている。これは人間が物を掴むために指紋を持っている理由と似ているんだ。コアラの指紋が事件の捜査に影響。オーストラリアの警察は、コアラが犯罪現場にいた場合、人間の指紋と区別するのが難しいという研究結果を発表している。もしコアラが証拠品を触ってしまったら、犯人と間違えられるかの憂いも。もちろんコアラが犯罪に関与することはないけど、もしコアラが犯罪を犯しても指紋鑑定でバレないかも。実際にオーストラリアの警察がコアラの指紋に注意って言ってるんだって。コアラの可愛らしい見た目とは裏腹に、まさか指紋が捜査に影響を与えるかもしれないなんて、ちょっと面白いよね。